じゃあ最後に、ブレックスの片岡選手、今回のジェイソントレーニング、ボブキャッツのトライアウトを受けての感想を、質問、並里選手の方からお願いします。よろしくお願いします。はじめにですね、ジェイソントレーニングについてお答えください。はい、ジェイソントレーニングは僕もジョーダンさんと一緒で3年目になります。で、毎年思うのがジェイソンのそのバスケットボールに必要なスキルの伝え方がもうすごい分かりやすくて、マサはそれがいいよだとか、本当ポイントポイントで説明してくれて、これはこういう時に使えるんだよとか、それが僕自身にすごい実感はそんなにないんですけど、こう結果としてどんどんこう上に行けてると思うし、だからトレーニングがなかったら今までここに来れてないと思うんで、今回もその NBA 目指すっていうことで、ジェイソンが的を絞って教えてくれて、すごく濃いトレーニング内容だったと思うんで、ジェイソントレーニングはもう自分にとってすごい最高のスキルトレーニングの一つだと思います。はい、続きましてボブキャッツのトライアウトを受けての感想をお願いします。はい、正直本当夢見心地で、僕は全然今まで名前もなかったし、今も全然ある方じゃないし、でもそんな僕でもNBA のボブキャッツのホームコートの練習場に行って、みんなっていうかその NBA 選手が練習しているコートの中で、そのボブキャッツのコーチ陣にトレーニングをつけてもらって、しかもポール・サイラスヘッドコーチが見てもらうっていう最高の環境の中でバスケットができたっていうのは本当に嬉しかったです。で、やっぱ並里選手もジョーダンさんも言ったように、その基本的なスキルトレーニングだったんで、やっぱこういうとこなんだなと思って、そういうとこしっかりやって、そういうとこでより目立てるようになったらこっちでもよく認めてもらえると思ったし、いろんなことに気づかせてもらったと思います。はい、続きまして日本人選手に伝えたいこと。はい、僕でもできたので、誰にでもそのチャンスは絶対に来るんだなっていうふうに今回は思ってます。で、やっぱ何が大切かって言ったら、そういう人と人とのつながりをしっかり大事にして、ちゃんと向き合って自分の目標に向かって進んでいくことが本当に大事なことなんじゃないかなって思ってます。これから自分が目指すこと。はい、僕が目指すことはずっと僕は日本代表になりたくてやってたんですけど、で今回こういう NBA にチャレンジしたことで、その世界を見るっていう視野も僕の中に出てきて、それに挑戦し続けることで、僕が日本に貢献する力になればいいなというふうに思いました。それでその日本代表を目指すことと、それ世界を見てどんどん自分がスキルアップして挑戦し続けて、もうやっていく選手になりたいです。はい、最後に JBA またはドリームセブンの言葉、はい、お願いします。はい、JBA の方々とドリームセブンには本当心から感謝しています。ありがとうございます。で、今回の活動はもう多くの人に夢を与える活動になったと思うので、これからもよろしくお願いします。ありがとうございました。